今夜歌わせてくれないか。演歌歌手だ。100年に一度の天才三兄弟だ。いずれ今夜の出来事がこの店の語り草になるだろう。すいません、ごめんなさいね。結構です。うちそういうの結構だから。二度と来ないでくれ。やめろって命令してんだよ。今日持ってきた CD 全部買ってやっから明るいロック歌えよ。はい、ロック歌えよ、ロックロック。抱きしめて抱きしめて折れるほど狂わせて、あなたあなたあなたの奴隷です。僕たちって本当世界とつながってる。誰も聞いてくれない歌って歌なのかな。